岡市中央区清川にあるキャバーンビート。ビートルズ好きのオーナー町田秀樹さんが10年前脱サラして始めたライブハウスです。こちらのライブハウスでは席の間隔を広く取り、アクリル板を設置するなど十分な感染症対策が取られています。店内の換気や消毒といった感染防止策を徹底し、飲食店として県の認証も取得しています。しかし午後9時までの時短営業ということもあり、客の入りは少なく、経営は厳しい状態です。一番やっぱり痛いのはお客様が離れていってしまったっていうことなんですよ。何個か潰れたとこはありますけどね。アリビリバースさんとか。新型コロナが流行するまでは月に25本前後ライブが行われ、多い時には100人を超える観客がフロアにあふれていました。ところが新型コロナが流行し始めたおととし3月、ライブハウスでクラスターが相次いだことなどで、感染への不安から客が激減してしまいます。いろんなライブハウスがあるんですよ。ちゃんとやってるとこもあれば、もう全然何も対策してないとこもあれば、そういうのも一括り、結局何でも一括りなんですよ。おかしいですよね。実際コロナになってからこんだけ入ってたイベントの、まあほぼ7割ぐらいが消えちゃったっていうことなんですよ。もうそこからもう今全然回復してない感じですよ今。町田さんは福岡市の補助も受けながら配信設備を整えて動画配信を始めましたが、配信をやってるだけでですね、ライブハウスがそんなことやっていいと思うのか、音楽自体するなみたいな言われ方されたり、ギター抱えて歩いてるアーティストの子たちがお前らみたいなのがおるからとか、そういったいじめみたいなんですね、そういうのもありましたね。午後9時には閉店しなければならないため、通常より2時間早い午後5時から営業しています。いらっしゃいませ。この日はチャリティーイベント。会場を訪れた客はわずか5人でした。全曲オリジナルなんですけど、それでは聴いてください。ライブの様子は生配信され、最大で57人が視聴しました。声出しとかがあまりできないっていうのはあるんですけども、まあ拍手とかで盛り上がれるし、こういうちっちゃなところはもうすごい近いからすごく楽しいです。いや本当に本当に感謝してます。やっぱ音楽っていうのはやっぱり心を元気にしたりする力があると思うので、こういう場所があるっていうのはすごい大事な場所だし、なくなってほしくないですね。収益が上がらない中、協力金をもらいながらなんとか営業を続けている町田さん。その思いは、若いアーティストたちがもうその夢を諦めちゃったことがたくさんあるわけなんですよ。ライブハウスをやる以上はその若い子たちにやっぱ夢みたいなの持ってもらいたいですからですね。できることは、まあ、店が潰れない限りはですね、なんとか発信していく環境は続けていきたいなと思っています。